めっちゃヘクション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 声が。ヘクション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 大喜び。もう大爆笑でもキャーってなっちゃうぐらい悔しい。やっぱバービーさんのくしゃみが面白いのは多分2歳ぐらいになった時に気づくんだよね。もうちょっと。今なんかこう音と勢いで。そうですね。まだ時代がちょっと追いついてない。まだ追いついてない。追いついてないのか。